皆さんこんにちは、スデです。今日の雑談はデリカミニについてお話をしたいと思います。今ね、車を買おうと思っていろいろ車をね探しているんですけども、軽自動車で気になる車といえばやっぱりこの車ですね、デリカミニ。何点か思ったことがあるんで、今日はそれをねお話したいと思います。デリカミニなんですけども、2つのグレードがあるんですけども、 2WD か 4WD、 さらにその2つの中に4つ分かれてます。 2WD は普通のエンジンプラスハイブリッドで、もう一つは普通のエンジンプラスターボプラスモーターハイブリッド。 2WD の中にこの2つが入ってます。そして 4WD なんですけども、 660cc エンジンとモーターハイブリッド、もう一つが 660cc エンジンのターボエンジン、 660cc エンジンのターボエンジンとモーターハイブリッド、この2つなので合計4つのグレードがあります。でさらにね、細かく言えばその4つの中にもさらに2つずつグレードがあって、8つ価格設定帯があります。一番安いやつが180万円ぐらいから、一番高いやつは223,500円。このデリカミニなんですけども、2つのスタイルと1つのパッケージがあります。スタイルなんですけども、アクティブトーンスタイル、それからワイルドアドベンチャースタイル、皆さんにご覧いただいたのがアクティブトーンスタイルのデリカミニとなっております。このね、アクティブトーンスタイルのデリカミニなんですけども、何がついてるかっていうことなんですけども、8つついてるものがありまして、1つ目はフロントグリルガーニッシュ、ブラックですね。2つ目がダイナミックシールド、3つ目がフロントバンパーエンブレム、4つ目がサイドデカール、5つ目がテールゲートデカール、6つ目がテールゲートエンブレム、7つ目がオマージュデカール、8つ目がマッドフラップ。ワイルドアドベンチャースタイルとこのアクティブトーンスタイルの違いなんですけども、例えば1番のフロントグリルガーニッシュ、これがね、アクティブトーンスタイルはブラックなんですけども、ワイルドアドベンチャースタイルはシルバーなんですよ。それから2番なんですけども、ダイナミックシールド、これもブラックかシルバーの違いで、色の違いが主な違いかなって思ったりもします。あれ、これもしかしたらパッケージが2つ3つどころの話じゃないかもしれないですね。めっちゃありますね。ちょっとこれ見ていきましょうか。これがエンブレムセットでしょ。それからエクステリアパッケージ B、 エンブレムセット B、 デカールパッケージ、ナビプラス ETC 2.0 パッケージ。パッケージというかオプションかなって思ったりするんですけども、それから車モニパッケージなんですけども、こちらはデカールカスタムかなっていうようなイメージを受けました。だから車モニパッケージは2つあるんですよ。デカールカスタムとこの荷物を載せるアタッチメントのパッケージですね。この2つを合計すると238,500円足す179,190円足す142,010円、合計259,700円の車となっております。軽乗車で250万超える車って結構高いと思うんですよ。なんでこれが欲しいかっていうことなんですけども、まあ、このルックスがねガチじゃないっていう、まあ、ガチガチの毛あるじゃないですか、エアロパーツつけて。そうじゃない、これはねアウトドアを意識して作られた車なので、このねルックスが結構気に入ってて、内装も結構いいなので私はこの車を推してるわけなんですけども、今日初めてデリカミニを見に行って、
そういう感じで値付けされてて、まあ、値段もそこそこだなっていうことが分かりました。今度ね、また市場の方をしたいと思うんで、もう一度ね、行ってみようと思うんですけども、まあ、今の時点で私はこの車を買うか買わないか、どう思ってるかなんですけども、私はこの車を買います。今の時点では価格がね、気になりますよね。250万円。ちょっとね、高いなーって思うんですよ。ハイエースがね、300万ちょっとで買えるんで、そのことを比べたら、軽乗車で250万って割高かなって思ったりします。なので、保留っていうことで考えたいと思います。ちなみに、デリカミニ、そんなに納期はないみたいなんで、注文すれば2、3ヶ月で入ってくるというふうに営業の方が言われたんで、まあそこまで待つ必要はないかなと思います。おしゃれで可愛い車、私を一押しなんで、本当にね、いいかなって思ってします。でもね、価格が高いのがすごい気になります。っていう感じで今は思ってます。はい、ということで、いろいろアップしていきますんで、皆さん、チャンネル登録の方、よろしくお願いします。それでした。